こんにちは。クリスマスが近づいています。クリスマスおめでとうという挨拶をするのが楽しみです。クリスマスといえば皆さん何を思い浮かべるでしょうか。ある方は美味しいごちそうやプレゼント、またお友達や家族とパーティーをする、そういう印象を持っていらっしゃる方が多いかもしれません。中にはイルミネーションスポットに出かけたり、教会に行くという方もいらっしゃると思います。今年はコロナ禍で3回目のクリスマスを迎えていますけれども、街中には至るところでイルミネーションが灯されているのを見ることができます。夜の街中に出かけていきますと、イルミネーションの周辺にはたくさんの人々が集まって、そしてうっとりとその光景を眺めたり、お友達と写真を撮ったりしている様子を見ることができます。クリスマスの飾りには一つ一つ意味がありますが、イルミネーションは光そのものを表しています。常緑樹のツリーにろうそくを灯して、光として来てくださったイエス・キリストを表したのが習わしと言われますけれども、聖書の中には、その光は誠の光で、世に来てすべての人を照らすのである。このように記されています。聖書にははっきりとイエス・キリストが光としてこの世に来たということが記されています。だからこそ世界中の教会でクリスマスイブにろうそくを照らして、キャンドルサービスの礼拝を行っているのです。ツリーのイルミネーションはかつてはろうそくでしたが伝統になり今は LED のライトが使われるようになっています。ここにろうそくがありますがこれも実は LED。 このように伝統で LED を灯してこのようにろうそくを飾る、このようなことが行われるようになっています。LED のライトはろうそくよりも明るく、また色も綺麗なので、人々の目を楽しませてくれるものであるかもしれません。けれどもそれは本当の光、誠の光と言えるのでしょうか。私は以前、夜遅くに車を走らせた時に、自分の車のヘッドライトがついていないということに気づかずにいたことがありました。街の中を走っているときは、周りが明るいので、自分の車がライトを灯していなくても気づかずに走ることができてしまいます。けれども、ほとんど街灯の灯っていない場所に来ると、初めて自分のライトがついていないということに気づきます。人工的な光には限りがあり、どこまでも広く照らすことができるわけではありません。また電力に限りがあるので永遠に輝き続けることもできません。状況が良い時にはそのような光の中でも自分の判断で順調に進んでいるように思えますが、一歩暗闇の中に迷い込んでしまったら自分自身に光が灯っていないとどこに進んだらよいか不安になって立ち止まってしまいます。神様がこの世界をお作りになったとき、一番初めに何を創造されたかご存知でしょうか。それは光です。混沌とした地に必要だったもの、それは世界を照らし、真理を示すことができる光であったということです。穴に落ちてしまった人の話というのを聞いたことがあるでしょうか。ある深い穴に落ちてしまったその人は、穴から這い出ることができずに、真っ暗な中、大きな声で、助けてと叫び続けていました。そこに声を聞いた人が来ましたが、その人は、あなたはどこを見て歩いていたんですか？あなたの不注意の結果ですよ。と説教をしてその場から去っていってしまいます。2番目の人が通りがかって近づいてきます。
彼はベルトや服などをつなげて、なんとか助けようとしてくれましたが、穴が深くて助けることができませんでした。こんなに努力したのに、あなたを助けられない。これは運命ですね。仕方がないから諦めましょうと言って、この人もどこかへ行ってしまいました。叫び声も小さくなってきた頃、3番目の人が駆けつけてくれました。これは大変だ。ちょっと端に寄ってじっとしていてくださいと言って、小石をその穴に投げ入れたということです。小さな小石が音を立てて落ちてくる、その音を聞きながら、穴の中にいた人は、ああ、こんなに深いと確認しても行ってしまっただろうと思って諦めました。けれども、3番目の人は次の瞬間、音を立ててその穴の中へ降りてきてくれたのです。そして弱っていたその人を背負い、穴を這い上がってくれました。穴の入り口まで来るととうとう穴の外へその人を救い出してくれたということです。外は眩しい光に満ちていました。さて、イエス様は3番目の人だと思いませんか？一緒に暗闇に降りてきてくださる方、そして弱った私たちを背負って救い出してくださる方、もう一度私たちが光を取り戻すために、それも誠の光をいただくことができるために、新しく生まれさせてくださる方。けれども多くの人はこの事実を受け入れようとはしません。言葉は世にあった。世は言葉によってなったが、世は言葉を認めなかった。言葉は自分の民のところへ来たが、民は受け入れなかった。と聖書にある通りです。この言葉をイエスに変えて読むと、イエスは世にあったが、世はイエスを認めなかった。というふうに読むことができます。あなたは穴に落ちたときに3番目の人の助けを断るでしょうか？自分のために穴にまで落ちてきてくださったその方を拒絶して自分の力で叫び続けるのでしょうか？素直に助け主であるイエス様、救い主の手を取って穴から入れたいとは思いませんか？暗闇ではなく光の中を行きたいと願っておられるのであれば、どうか救い主イエス・キリストを受け入れてください。しかし、言葉は自分を受け入れた人、その名を信じる人々には神の子となる資格を与えたと聖書にあります。もし光として来てくださったイエス・キリストを受け入れ信じるなら、私たちは神の子となる資格が与えられます。今日すぐに神の子としていただくことができるということです。キリストを知っているのに救いがわからないという方は、どうか今年のクリスマス、お近くの救世軍にお越しください。キリストを救い主として受け入れているという方は、どうかイルミネーションの中に出て行って、集まっている人々のために祈ってください。暗闇の中にいる人々が、誠の光であるイエス・キリストに出会うことができますように。そして、暗闇の中でも、その世界で私たちが光となって神様を明かしすることができますように。お祈りをいたします。私たちの救い主であり、真の誠の光であるイエス様、このクリスマスの祝福を心から感謝いたします。この世界には多くの病や痛み、戦争による恐怖が溢れています。どうぞこの暗闇の中にいる私たちにどうぞ光を灯してください。神様が創造の初めに光あれと命じられたように、この世界に神様の光を満たしてください。
このメッセージを通して神様がお一人お一人の心にクリスマスの平和と祝福が注がれますように、主イエスキリストの御名によってお祈りをいたします。アーメン。